ソファは絶対入んないと思う。ああ、なんかケイトラレンってした方がいいかもしれない。で、まなみがなんか俺いない時も大丈夫って言われたんだけど、でも俺たちなんかすぐ出したい。まあすぐっていうかなんか早めに。いやいやいや、いつがいいの？俺たちは別に、だって、まなみずっと家にいるから。はい。夕方？じゃあ電話して。オッケー。バイバイ。はい。